はい、皆さんこんにちは。この世には触れてはいけない領域があると思いませんか？何がね、そう思わせるのかというと、今日のテーマである、有名人の不可解な死。はい、今日はかなりディープなテーマになっています。なのでね、最初に言っておきますけど、決してね、彼らの死をね、ふざけて共有しているわけではなく、世の中にはマイケル・ジャクソンやジョン・レノンやケネディのように不可解な死を遂げている人物たちがいますよね。そんな彼らの死にフォーカスすることで、その事件そのものをね、風化させず、事件から学ぶこともあると思うので、今日は不可解な死を遂げた有名人たちについて話していきたいと思います。僕自身このテーマあまり詳しくなかったんですけど、ただね、深掘っていくと何かね、複雑に絡み合った闇深いところにね、直面するんです。もちろんこういった時こそね、中立的な立場が大切ですけど、早速取り上げる一人目は Levels や Wake Me Up といったヒット曲で知られる人気 DJ のティム・バークリング、通称アビーチ。19歳でトップ DJ となったアビーチは1回のギャラ約2700万円、年にね、100から200回世界中のクラブに出演していたんですけど、それ聞いただけで彼のことが知らない人もどれだけの成功者かわかりますよね。ただ2018年4月20日、バケーションと友人に会うために訪れていたオマーンで遺体で発見されてしまったんです。この時28歳、あまりにも早すぎた。翌日21日には現地警察が犯罪の疑いや反則行為の証拠はないと明言したんですけど、なんか結論が出るのも早すぎな気もしますよね。っていうのもアビーチは健康面と精神面両方でね、問題を抱えていたと言われているんです。健康上の理由から2016年にはライブ活動から引退していたんです。若くして有名になってしまったアビーチが行うメイン DJ のステージは最もね、パーティーが盛り上がる深夜帯が多くて、また1日に何軒もクラブを回るっていう多忙さ。さらには DJ という職業柄お酒が近くなって連日のイベントやパーティーで21歳にして過度の飲酒による生活で急性膵炎を発症。これがきっかけでツアー活動から引退していたんです。僕も正直言ってね、そういった生活習慣だったら一瞬で体壊すのも。精神面の問題ではアビーチ自身が身体的、精神的な不調を抱えていたことや、特にライブパフォーマンスを続けるようマネジメントからプレッシャーを受けていたということが語られていたんです。このことから事件性がないと判断された。ただアビーチは死の直前、サードアルバムの制作に取り組んでいたことや、オマーンに向かう前日には自宅のある LA スタジオでのプロデューサーのジョーと仕事をし、ワクワクしている様子だったと語られているんです。また旅行が終わったら連絡するよと言われていたと。そしてここから陰謀論が展開されました。彼の死について一番囁かれているのが、実はアビーチ何かね、闇の存在とその実態を暴こうとしていたんじゃないかと言われているんです。それはアビーチが初監督を務めた For a Better Day の MV の中で、大人たちが子供たちを売買している様子がはっきりと映され、また大人になった子供2人が子供たちを売買しているであろう大人一人一人を襲撃、背中にはペドフィリアという夜勤を与え復讐するという、かなりね、もうショッキングな内容なんですね。これは上院議員のヒラリー・クリントン関係者らが人身売買や児童虐待に関与しているという陰謀論、ピザゲートに触れてしまったからだと噂されたんです。このピザゲート事件というのは、クリントンのメールが流出したことによって、そのメールを解読した人たちがメールの内容にね、隠語が使われていて、そこからコミット、ピンポンというピザ屋で人身売買が行われているという陰謀論が展開していった事件です。もちろん陰謀論で終わってはいるんですけど、ボーカリストクリス・コーネルとリンキン・パークのボーカリストチェスター・ベニントンも2017年に亡くなっていますけど、この2人は The Silent Children という人身売買を題材にしたドキュメンタリーに関わっていたから消されたんじゃないかという都市伝説があるんです。なのでもしかしてアビーチもそれ関連じゃないかと。さすがに飛躍しすぎた陰謀論なんじゃないかと思うけど、ただこの人身売買に関しては確かに結構今でもその海外アメリカの方ではね、かなり話題になってて、どこの組織が絡んでいるのかわかんないけど、ここまでね技術が発展したとしても、こういった行方不明者が今でも存在しているのは確かに謎なのかもしれない。アビーチに関してはこの若くして大成功しているにもかかわらず亡くなってしまったから、こういった説が飛び交っても仕方ない気はする。続いての人物はポップカルチャーとか全く関係なくて、むしろね、陰謀論あって当たり前だろうという人物、キム・ジョンナム。皆さん彼の死知ってます？かなりクレイジーな展開なんです。2017年2月13日、マレーシアのクアランプール国際空港内で北朝鮮のキム・ジョンナムが暗殺される事件がありました。誰に？逮捕されたのはインドネシア人のシティ・アイシャとベトナム人のドアン・ティ・フォン。何が起きたのか。事件当日の防犯カメラには、空港内のベンチに座っていたキム・ジョンナムに2人が近づき、急に手を顔にこすりつける様子が映っていたんです。2人の手に塗られていたのは VX っていう猛毒の神経剤。ただ犯人2人は犯行を否定。なんと彼女ら2人はドッキリに参加していたというんです。亡くなったキム・ジョンナムはドッキリに関わる俳優だと説明を受けていたというんです。この物語の始まりは、韓国メディア関連の男ミスター Y がいたずら動画に出演する女優を探していると彼女たちに話をかけてきたそうです。そしてターゲットは俳優
由だと聞かされていました。実際空港の防犯カメラにはドアンティ・フォーンと行動を共にするミスター Y の姿が映っていました。ミスター Y は事件直後足早に現場を離れる姿が映っていたんですけど、このキーパーソンは誰なのか。後に男は北朝鮮工作員のリ・ジヒョンだと発覚。なぜ北朝鮮の工作員がね、その同じキム・ジョンナムを暗殺したのか、なぜでもないか、割とこの国ならそれが普通な気もする。キム・ジョンイル総書記の長男で北朝鮮の指導者キム・ジョンウンの兄キム・ジョンイルはすでに結婚し子供もいた北朝鮮の映画女優のソン・ヘリムと恋仲、いわばね不倫関係になって誕生したのがキム・ジョンナム。当時キム・ジョンイルとソン・ヘリムとのね内縁関係は北朝鮮社会ではタブーとされちゃって、キム・ジョンイルは自身の父にジョンナムが生まれたことを隠していたんです。そんなねジョンナムのライバルがジョンナムは昔から外国志向なのが知られてて、海外暮らしが長かったんですね。なのでその北朝鮮の体制とかに違和感っていうか疑問を抱くようになったんです。実際死の直前ジョンナムは CIA だけでなく韓国情報機関にも北朝鮮関連情報を流して金銭を得ていたそうなんです。そこで暗殺方法、最初はキスいたずらチャレンジをするというドッキリ企画だったんですけど、あまりにも高度なので手で直接塗るというもう脳筋プレイですよ。手法に変更し素人ながらも鍛えられた2人の女性は暗殺を成功させてしまったということなんです。何その事件って思うでしょ。しかもねその犯行をした2人のうち1人は釈放されてもう1人もね出所したんです。ただねこれもしかしてこういったシナリオだったら全部あり得るんじゃないかというのが、実はキム・ジョンナムは生きてるという説。彼はね北朝鮮から亡命して海外で自由に生きる方がいいですよね。そういう意味では死んだことにして CIA なのか韓国の情報中央部にかくまわれる方が得かもしれない。外国からしても北朝鮮のそういった情報をね得られるから、その方が好都合ですよね。なのでもしかして最初からそういったシナリオを考えていたのならこのシナリオはあり得るのか。いやにしてもこの暗殺方法はようわかりません。続いての人物は日本ではそこまで認知度はないかもしれないですけど、変態のみんなならね一回はこの商品見たことあると思う。ウイルス対策ソフトのマカフィー。そして今回話すのはその創設者ジョン・マカフィー。マカフィーはねNASA でプログラマーとして勤務していたこともある天才プログラマーで、様々な大手 IT 企業にてソフトウェアプログラムとして勤務し、軍用機の製造でも有名なロッキードで勤務していた際にコンピューターがブレインウイルスというものを感染したのをきっかけにウイルス対策ソフトウェアの開発を始めるんで、今では当たり前ですけどそのアンチウイルスソフトウェアをね開発して配布した最初の人物なんですね。なので当時バカ売れしちゃって、しかもこれ本当かどうかわかんないけど彼曰くそのソフトウェアをね1日半で完成させたというんです。どういうこと？それだけでも有名なんだけど、この人ね何が有名ってとりあえず破天荒。余暇を楽しんでいた2012年にはベリーズのリゾートで隣に住む男性が撃たれて死亡しているのが発見。以前からこの隣人と揉めていたマカフィーが殺人容疑で指名手配。2015年にはアメリカ大統領選への出馬を発表したり、2020年にはコロナ禍でマスクでなく女性用下着を口につけて騒ぎを起こしたり、その2ヶ月後には脱税によってスペインで拘束。確かに天才なのかもしれないけど絶対この人の隣にはいたくない、そっち系の人物ですよね。みんなの周りにも一人はいるでしょ、そういう人。そしてこっからが本題。2019年6月9日、彼こんなツイートしていました。自分が逮捕されたり殺された場合は世界の指導者や CIA に関する数テラバイトの有罪を証明する情報を公開するデッドマン装置を持っている。このデッドマン装置というのは人間の操作者が死亡、意識不明などの事態に陥った時、不用意に運転位置を離れた際に自動的に動作あるいは停止して事故を防止する装置である。つまり彼が亡くなった瞬間、大量のエリートたちのねそのやばい情報が世に公開されるということなんです。彼はそれを持っているというんですね。その1ヶ月後、マカフィーはドミニカ共和国で銃所持によって逮捕されるんですけど、マネージャーが彼の代わりにアカウントを使って、もしジョンが行方不明になった場合、彼はそれらのデータを公開しますとツイートしたんです。何が公開されるのか。ただ4日後にはマカフィーは無事収容所から解放されて、もし自分に何かがあった時のための保険として腕にタトゥーを彫るんですね。今日念のためタトゥーを入れた。もし私がしたらそれは嘘です。私は whacked 打ちのめされた。右腕を見てください。相当死を覚悟していたのか、エプスタインのように私が首をとしてもそれは私のせいではないことを知ってくださいとも主張していたんです。ここまで言ってるんだったらね、相当な自信があるんでしょうね。さらに8ヶ月後、バルセロナの国立裁判所で彼このように主張していて、私が送還されれば残りの人生を刑務所で過ごすことになるでしょう。なぜならアメリカは私を見せしめに使いたいのだから。彼所得税払う必要がないと思ってて、なので払っていなかったんですね。なのでその政府に追われて、逮捕されて見せしめにされると主張していたんです。妻のジャニスは今アメリカ当局は
は政府機関内の腐敗に反対するジョンを見せしめるするために彼を獄中で死なせようとしていると、みんなある程度の覚悟はこのようにしていたんです。そしてこの投稿の3日後、2021年6月23日、マカフィーは収監中のスペインの刑務所で死亡が確認されます。死因はによるそしてその後数分もしないうちに彼のインスタグラムにこちらの画像が投稿されるんです。Q エヴァンゲリオンの新劇場版かよって突っ込みたくなるけどね、おそらくここで言う Q はQ アノン系なんじゃないかとね、バカー的に話題になって、誰がこれ投稿したのか今でも分かっていないんです。彼の妻がね投稿したのか、あるいはねどっかのハッカーがねハッキングしてちょっといたずらでやったのか。すごくないですかこの展開。誰がやったか分かんないけどね、自分の死さえもここネタにしてしまうような人物。ただ一番の問題は彼が自ら命を絶ったのか、あるいはね何者かによって。マカフィーの担当弁護士も獄中でも毎日のように電話をしてて、ほどめかすような態度は全く見せなかったと発言してて、彼の妻も死亡が確認された当日に電話で会話をしてて、午後にまたかけるねと最後に言い残したそうなので、絶対ね自分ではやってないとみんな主張するんです。ただ超意味深なのが、ネットフリックスドキュメンタリーが作られて、その最後のシーンでマカフィーの彼女だったサムが彼の死から2週間後テキサスから電話がかかってきて、俺だジョンだ、金を持って死を偽装してもらった、このことを知っているのは3人いる、一緒に逃亡しようと言われたというんです。もちろんねこれが何をしているのか分かりません。ドキュメンタリーの演出でねそういったミステリアスにしたかったのか、あるいは彼女はね真実を語っているのか。必ず有名人が不可解な死を遂げると起こるのが、実はどっかで生きている自分の死を偽装したというシナリオ。皆さんこれ本当に一件でもこういった出来事あったと思いますか？過去に。僕分からない。僕純粋に本当に分からないです。いろんなね有名人がそう言って囁かれてますけど、実際皆さんがねこれは間違いないって思うのがあったらコメントに書いててください。確かにマカフィーの死はね謎があまりにも多くて何が何だか分からないような展開だけど、今日最後に紹介するのは明らかに誰が見てもおかしい事件になっています。酩酊会見。はい、最後は日本に潜む闇に迫っていきます。自由民主党に所属し、農林水産大臣や財務大臣、金融担当大臣などを歴任した中川昭一。中川昭一は政治家として、シンプルに言っちゃうと北朝鮮の拉致問題に早くから取り組み、拉致議連の会長を務める。アメリカの牛肉輸入再開では厳格な調査をし、アメリカの検査縮小を跳ねのける。親中政策に異議を唱える。これを見ただけでも彼がどれだけ強気の姿勢なのか分かりますよね。しかもこの政策は全てその日本のためにです。ナショナリズム的な主張ですよね。彼のこの活動の決め手となってしまったのが、2009年2月14日イタリア・ローマで開かれた G7 の中央銀行総裁会議。リーマンショック後でアメリカがその自国を守ろうとする動きをする中、中川昭一は IMF 国際通貨基金といって、要は通貨とかね為替相場の安定を任されている機関なんですけど、そこにね1000億ドル、日本円で9兆円の融資をすることに著名したんです。それはどういうことかというと、経済的に困難な状態にある国々への支援を意味してて、実際にウクライナ、ベラルーシ、パキスタンなどが使われたそうなんです。僕政治経済あまり詳しくないんですけど、これね中川構想といって、彼結構やばいことをねしようとしたと言われているんですね。僕もあまり本当理解しないんですけど、どういうことかというと、それが日本の持っているドルをね国際通貨基金 IMF に融資するんですけど、それは日本が持っているアメリカ国債のドルを融資するので、日本からしたら要は支出なしで支援ができるし、各国はねそれで潤うわけじゃないですか。しかも各国にドルが流れることになる。なのでシンプルに言うと、おそらくアメリカだけが崩壊して、その支援された各国は潤うっていうねやばい構想を考えついてしまったんです。つまりそれは死を意味しました。記者会見中の中川昭一の様子がおかしかったんです。まるで泥酔した様子でろれつが回っていない、言い間違いを繰り返し訂正してはグダグダな会見。僕もねそのプレゼンテーションがめちゃくちゃ昔苦手で、中学の時その手巻き寿司をねみんなの前で披露するっていう謎のプレゼンテーションがあったんですけども、その時タジタジでもう何言ってるのかもう自分でわかんない。本当は10分ぐらいやんなきゃいけないのを2分ぐらいにしちゃって、もうダメだこれみたいなことあったんですけど、それはね緊張とかじゃないですか。彼はねそんなレベルじゃないもちろん緊張とかする立場の人間じゃないからね、もう何か様子がおかしい。さらにその後ローマ観光に出かけた中川昭一はバチカン美術館で美術品に素手で触れる、柵を越え警報が鳴る、彫像のラオコーン像の台座に座るなど、とりあえず取り乱しまくったんです。何が原因だったのか。帰国した中川昭一は会見で、昼食時にワインを飲んだけどグラス1杯も飲んでいない、イタリアへ向かう際の機内で抗ヒスタミンを含む風邪薬を飲んだと、結果的に抗ヒスタミン作用を含む風邪薬とアルコールの同時摂取、あるいは風邪薬の対応不況だ
かと考えられたんです。ただメディアではね、彼に対するバッシングの嵐、結果は3日後に大臣を辞職することに、そして8月に行われた衆議院議員総選挙で落選。この G7 の一件から一気に流れが変わっていきましたよね。そして10月4日、中川翔一は自宅の2階にある寝室で倒れているところを発見され、病院で死亡が確認。解剖の結果、体内からアルコール成分が検出されたことにより、循環器系の持病と睡眠薬が原因だったのではないかと判断されたんです。現場にいたわけじゃないから何とも言えないけど、酩酊会見からの流れを考えると、あまりにも怪しい出来事の連発。しかも不思議なのが、彼はね、確かにお酒は大好きだったそうなんですけど、当時彼は禁酒をしていたそうで、亡くなる10日前に会っていたやつよしよし曰く、酒を勧めたけど断られたと証言しているんです。なのでその会見からね、彼との信頼を失って一気にその自分が精神的に病んでいったっていう可能性ももちろん考えられなくはないけど、今回ね、陰謀論的に一気にね、爆発的に話題になって、いろんな説を語ってもあれなので、彼は殺されたのかどうなのか。実は中川翔一の父、中川一郎も衆議院議員で不審な死を遂げていたんです。1983年1月9日、一郎氏は箱根パークホテルの室内にある浴槽で亡くなっているのを発見され、死因は急性心筋梗塞。ただ2日後にに変更。これも事件の現場よりも彼がね、どういった政策をね、展開していたのか話した方が早いと思う。原油の輸入をアメリカではなく別ルートのロシアから画策していた。日本の自立自衛に力を入れていた。その意思を継いだ息子も同じで、 CIA の闇の力が働いたんじゃないかと噂されている一人なんで、皆さんどう思いますか？確かに今日は陰謀論メインなのでちょっと偏ったね主張になっているかもしれないですけど、とはいえ今日紹介したこれらの詩、不可解な点がないとは言い切れない事件ですよね。あまりにも飛躍したものから間違いなく闇の勢力が絡んでいそうな案件まで、利権、政治、エリートの個人情報に触れることはやはりタブーなのかもしれない。権力者が作るこの世界で真実が明るみになる日は来るのか、皆さんの意見聞かせてください。それでは皆さんご視聴ありがとうございました。